野口太郎ラーメンがグリコアーモンド効果とコラボレーションしたアーモンドミルクラーメンを期間限定で提供します。大阪市内で発表会が行われました。ラーメンになるって言った時にそのアーモンド感、今日さっきこの後食べていただくんですけれども、アーモンドラーメンを頼みます、ラーメンが出てきます、一口目がアーモンドじゃないといけないんですよね。最後もアーモンドじゃないといけないっていうのが僕の中にあって、それを今回表現させていただいたと思います。今回ラーメンにはスープがあって麺があって、で、まあ、僕のスペシャリテでもある、野口太郎ラーメンには全て載っているさつま揚げがあるんですけれども、スープ、麺、さつま揚げに、それぞれアーモンドを入れて、麺に関しては、まあ、黄金比みたいなものがありまして、何か少し水を足して何か違うものを足してってなるともう成り立たない、非常にこう繊細な食材で、それに対してそのアーモンドを入れるとやはりこう麺が切れてしまったりとか、すごくこう硬くなったり逆に柔らかくなったりとかっていう、まあそれを試行錯誤しまして、アーモンド麺をまあ自社で今製麺してるんですけれども、それで麺ができました。でスープに関しては基本の鶏ガラのスープに今回のアーモンドミルク、アーモンド効果のバリスタを配合して、それだけではやはりまだアーモンド感が弱いので、さらにそれにアーモンドのペーストを加えて、でさつま揚げに関しては通常トリュフのオイルを練り込んだトリュフのさつま揚げにしてるんですけれども、今回はクラッシュアーモンドを入れて食感と風味をさつま揚げの中に、入れたということですね。で仕上げラーメンっていうのは基本的にはスープと油を合わせたものがラーメンなんですけれども、今回は、通常はチー油という鶏の油を入れるんですけれども、今回はアーモンドオイルを最後の仕上げに入れて仕上げてますので、本当に、まあ、最初から最後まででアーモンドの、実際のクラッシュアーモンド、アーモンドオイル、ペーストでアーモンドミールっていう、すべてアーモンド尽くしの一杯になっていると思います。まあ、率直にその一口目を召し上がっていただいて、そのアーモンド感がどれだけその名脇役が主役になるところをまあ味わっていただきたいのと、期間限定ですのでまあ季節感が出るように、あしらいに菜の花を使ったりとか、まあちょっと酸味、これどうしてもこういっぱい食べていく中で単調になってしまうので、ちょっとアクセントを入れるためにプチトマトを入れて、ちょっと酸味でリフレッシュしながらまたもう最後まで楽しんでいただけるような工夫もしてますので、食感だったりとか香りだったりとかその酸味だったりとか、いろんなものを味わっていただきたいと思っております。